曇り空の下での戦いが続いていますボートレース三国第45回しぶき賞ですが、いよいよラストの準優勝戦を迎えました。これから行われますのは第12レースの準優勝戦です。対戦メンバーは1号艇松田裕樹、2号艇今垣幸太郎、3号艇橋本健三、4号艇前出達樹、5号艇石田聖吾、6号艇三好はじめ、以上のメンバーで行われます。松田裕樹、ここまでオール3連隊をキープして、準優前のレースもしっかりとセンターから1着ものにしています。その松田裕樹が人気の軸、初日出だしは厳しかったんですが、その後立て直したのは2号艇今垣幸太郎です。センター3コースはこちらパワー面では良好、3号艇の橋本健三です。今日は後輩等も提供しました、角からまくりも放ちました3号艇の橋本。4号艇前出がどうやらこのままですと4コース角に持ち出しそう。5号艇石田聖吾は驚異的な巻き返しで準優に乗ってきました、5コース。そして大外6コースが6号艇の三好、進入のスタイルは3対3枠番通りの進入となりました。3連単は1、2、5、1番人気の6倍、松田から今垣に人気は集中しています。ラストの準優12レースです。インコースから1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました。4コースから4号手前でセンターからスリットが伸びていきます。3号手橋本健三です。しかしインから伸び返すのは1号手の松田裕樹、松田が逃げてセンターからまくっていくのは3号手の橋本、それを見て懐えぐっていった6号手三好、三好がうまく単独2番手で上がってきました。3番手の差は横一線が5号艇の下、さらには4号艇前で2号艇前垣、3号艇橋本です。スタートは正常です。混戦になりました。内をついた5号艇石田が来る、石のリマークの旋回からホーム直線コースですが、先頭は1号艇の松田、外握っていって今度は2番手の差に持ち込んでいます。5号艇石田聖吾直線では伸びています。6号艇三好が合わせられるか。レースは2周回目に入りますが、三好と石田の激しい2番手の差、そして内をついた2号艇今垣も来る。20時マークの旋回コーナー突っ張って先に回っている2号艇ですが、長寿は回りしのない状況。内をついていったのは5号艇石田、さらには6号艇三好ですが、まだまだ2番の勢逆戦で前に出てくるか。内をついた5号艇石田、真ん中は6号艇三好、その外は2号艇今垣、3手の2番の勢。レースは西のリマークの旋回です。直線に持ち込んで再一切り込むか。6号艇の三好、そして5号艇石田が先に回る、外を回って内をついた2号艇今垣が内をついてくる。まだまだしかし2番の勢続いている。誰が優介を獲得するか。アウト伸びていく5号艇石田、真ん中は6号艇三好、その内から懸命伸ばしてくる2号艇今垣。最終周回の1マークにこれから向かいます。独走は1号艇松田、最終周回1マークから最後のバックステージ、先に回る2号艇今垣、内をついた5号艇石田聖吾迫ってきますか。前に出たか2号艇今垣がわずかに優勢、2点進リード。5号艇石田ですか、直線勝負に持ち込みますか。現在3番手が届いてくるか。2番手の勢まだ続く、アウトコースは2号艇今垣、内をついた5号艇石田ですか、抑え切りました。逆転で2号艇今垣、ラストターマーから最後の直線コース、1号艇先頭松田、2番手は驚異の逆転、2号艇今垣単独2番手、5号艇石田が3番手、先頭1番の松田が5輪、2番手は2番今垣が5輪、3番手5番の石田が5輪、6番の三好、4番前でラスト3番の橋本が5輪。